続きまして銀玲子の出番です。先ほど銀玲子が女の点を歌いました。歌詞間違えましたね。実はこの歌をですね、私泣きながら作ったんです。これは銀玲子の実話ですので、私泣きながら作りましたらですね、銀玲子も泣きながら歌ったんですね。それ以後彼女はこの歌を歌うときは泣くか泣くかどちらかですね。それでも一番評判がいいと言いますかね。やっぱし歌は声じゃない母だというのがですね、よくわかりますですね。ここだけの話ですよ、ここだけの話です。まあいずれいたしましても銀玲子のショーが始まります。先ほど歌いました、女の天のカップリング酒尽くしという歌を歌わせていただきます。この歌はですね、ふるさとに恋人を残して修行に出て腕を上げてふるさとへ戻って恋人と祝言をあげるという、まあ言うならば若者の出世物語の歌です。12番までございます。先がたくさん出てきます。12番長いです。最後まで聞いてくださいね。長いです。先が必ず出てきます。いくつ出てくるかいっぺん数えてみてくださいね。お願いいたします。それじゃあ銀玲子の酒尽くしです。聞いてやってください。無言。
郎淳子さん、まあ若くて綺麗で、いやすごいですね。空の発表でお金使いやったよな。ありがとうございます。ギリディレクの先づくしです。本人ね、ちょっと今日ね、体調悪いのかね、なんかメタメタですよね。詩が飛んでしまうしですね、うん、やっぱりね、彼女一番の欠点はね、美男子に弱いってことなんです。美男子、これだけね、綺麗な方が美男子おらん、ほんとだったらな。まあ、いずれいたしましても、下げ潰し、最初言いましたが、下げっていう言葉がいくつできましたですかね、数えていただきました。あ、心な、はい、もう一回お願いします。難しいんですけどね。避けていく、はい、じゃあね、彼女を何本か言いますから、いやいや、そうすよね、もう多いとこまで、ちょっとだけで一人です。もし正解だと、4つ選択肢出します。それで手を挙げてください。まず11だと思われる方、12だと思われる方、13だと思われる方、お一人、14だと思われる方、おお、14、はい、手挙げておいてください。挙げておいて。じゃんけんしましょう。じゃんけん。14が正解です。14が正解って。はい。正解や。4人まで絞ります。はい、いや、僕とじゃんけんします。手挙げておいてください。お座りください。手挙げておいてくださいね。僕とじゃんけんしますね。いいですか？はい。じゃんけんって。あ、最初はグーからね。はい。最初はグー。じゃんけん。はい。グーの方おられますか、はい、グーの方手挙げてください、はい、何人、はい、グーの方手挙げて、はい、ここもいます。はい、まずじゃあお一人ね、ここもいます。じゃあ、あと、え、ここもいる、じゃあそれを見て、ここもいる、二人、ここも、あ、三人、グーの方3人ですか。3人、いいですね。いいですね。じゃあもう一回、先ほど挙げてやられた方、もう一度だけしますね。いいですか。もう一回、はい、最初はグー、じゃんけん、はい、はい、はい、チョキの方だけ手を挙げてください。はい、もう一度じゃんけんしますね。チョキの方だけで、はい、最初はグー、じゃんけん、はい、パーの方おられますか。お一人だけですか。お一人だけですね。はい、そしたらそのさ、初めの3人の方と今の本堂さんですね。はい、4人の方どうぞ前に出られましたらお越しください。お願いします。もらえにか各先生の方から先生が商品が出ておりますので、水間さんおめでとう。ありがとうございます。あっちゃん、ありがとう。